皆さんこんにちは。2019年合格目標独学教室、基本の宅建士合格テキスト講座の、今回は目で見てわかる基本の知識と題しまして、テキストの、使い方と、そちらの必勝法についてだいたい5分程度でお話をさせていただきます。担当はレク専任講師有山です。どうぞよろしくお願いいたします。はい、今回ですね、5分程度でこちらのテキストを使ったお勉強方法ですとか、あとはですね、こちらの、基本の宅建士の魅力についてお話しさせていただくんですけれども、テキストをお持ちの方はですね、あの3分冊に分けられる、あの分けた後の、なんて言うんでしょう、土台についてくると言いますか、に本書の使い方についてざーっとありますので、こちら一度お開きください。ページ数10ページです。本書の使い方とあるんですけれども、こちらの基本の宅建士の何よりの魅力はやはり分かりやすいというところです。どなたにとって分かりやすいのというと、初学者の方にも分かりやすい内容にしようということでまとめさせていただいておりまして、まあ、具体的にあのマラソンをテーマにやっていこうということで、あの完走することをまずは第一の目的としてください。完走って何？宅建のテキストはですね、だいたい途中で3箇所か4箇所くらい、あーもういいやみたいになっちゃうことがあるんですよ。感想は一番最初のページから最後のページまで読み切る、内容を理解しながらお勉強できるというところです。それを感想というふうにあの本書では呼びますけれども、こちらのテキスト、このような形で、まあ、見ていただきますとかなりあのカラフルに、でかつですね、あのこれペンタ君っていうんですけれども、キャラクターが豊富におりまして、非常に、まあ、馴染みやすいといいますか、親しみやすいような内容になっているんですね。で、実際に今回5分ということで割とお時間も限りがありますので、内容を実際に見ていければと思うんですけれども、はい、テキストをお持ちの方はピンク色の権利関係の冊子を開きいただきまして、ページ数36ページですね、36ページを開きください。でこちらの代理制度というところで、あの実際にどこが魅力なのというところをお話しさせていただきます。まず、今回の、タイトルにもあるように目で見てわかると、どういうことというと、図や、あとこういう一覧もそうなんですけれども、あとイラストもですね非常に多いんですよ。で皆さん、あの権利関係だとこちらの36ページの代理のところを見ていただくと、まあ、代理って本人がいて、本人って何と、あの契約をする人です。もしくは依頼事をする人、本人がいてお願いされた人が代理人になるんですね。で、じゃこの代理人何してくるの、例えばご本人 A さんが、A さんがお持ちの物件売ってきてっていう場合は、この人に対して買い主探してこいと。そうすると3社登場するんですね。これ文字でだけでバーって書いてあると、A が誰だっけ分かりにくいなというふうになっちゃうんですよ。そういうところがまずこのような形で図でたくさんまとめてあるので、次のページが今38ページ見てますけど、非常に分かりやすい。あと目的物土地なんだなっていうのも絵で書いてあるから分かりやすいよっていうのが1点と、権利関係はまあこのあたりにしておきまして、第3編がこの法令上の制限っていうふうになっておりまして、法令上の制限はですね、まあいろいろと覚えないといけない地域の名称とかも多いんですけど、こういったところはなんとフルカラーのイラスト、こういう町がこの地域だよというのが一覧で、一覧といいますか、もう目で見てわかるようになっているので、これどこのテキスト見ても大体まあ、あの文字で書いてあるんですね。そうすると非常に分かりやすいよというところが魅力になっております。でこちらのテキスト、まあ、と言って申し上げるのであればこんな感じでちっちゃく分けられますので、そういった点でも、まあ、独学をするにあたりまして、あの毎日テキスト持ち歩いた方がいいですよ。独学をするにおいては皆様、隙間時間でどんどんお勉強を進めていただく必要がございますので、まあ、持ち歩けるっていうところも魅力かなというところでございます。今回お時間が5分ということで、あの本書もうちょっとすごいいいところがたくさんあるのでお見せしたいところではあるんですけれども、
まあ、皆様ぜひ書店さんなどでお手に取っていただきまして、このあたり非常に分かりやすいので、こちらを使ってぜひ効率的な学習を進めていただければと思います。以上でですね、目で見てわかる基本の知識と題しまして、独学教室の、基本の宅建士合格テキストという講座の、ごめんなさい、使用するこちらのテキストについてお話しさせていただきました。皆様ご清聴ありがとうございました。